2016年のショベル、リジットのオーナーさんに今日は来てもらってポジショニングの打ち合わせとハンドル、CC バードか、いろいろ決めていきたいと思います。よろしくお願いします。お願いします。この段階で一回またがってもらってで、仮のハンドル一回ポジション確認でしてもらいます、ちょっとじゃあ慎重にもう第ガン踏んで乗ってもらったらいける。で、足こう入れて両方大丈夫。どうですか？低い？ちょっと低い低い感じですかね。足の感じは楽やろうね。そのぐらいだったらね。まだスーサイドのペダルとかちょっとブレーキついてないけど、この見た目で、このハンドルやったら大体このぐらいって感じで何パターンか書いてみます？ちょっとじゃあ一回ライザー外していきます。だからこのスプリンガーから今このライザーでこうセットして、この距離が決まるから、それライザーを何につけるかによんねんけど、このライザーつけていくとここの距離が決まるから、ここがナローなやつはクランプできなくなるんですよ。その辺もねちょっといろいろ考えていかなあかんねんけど。さっきと同じ感じのロボハンというか Z バーの先4インチ、次6インチ、ちょっと高くして、最初はちょっとじゃあロボハン系でセットアップしていきましょう。先より2インチ、5センチぐらい高く。例えば、これ今だいたいフォークからちょっとだけこっち来てる。だから一回こうするとかこうするとかしてみようか。さっきのね4インチのハンドルぐらいだったら置いとったらねかっこいいっていうか、低いからまとまりやすいけどね。これ上げたらちょっと遠いんかな。そうやな。これはこうフォークに対してこうガツッと上がる。でちょっとこのまま倒してみる。これがだいたいフォークの並び。ちょっと低そうやね。そうやね。ちょっとねもうちょっとだから上げて乗りたいぐらい。そうやね。上がりました。4オーバーで 6インチね。でロボハンでもう一回変えようか。ちょっとじゃあこれをまた違う感じで今度はこう手前に引く感じで、高さはあんまないような、めっちゃこうゆったり乗るみたいな、これ楽やね。めちゃくちゃ楽。楽なパターンやね。でこれをちょっとだからちょっと下げてみますよ。垂れるよ、ハンドルが垂れるような感じ。これでライザーとか低かったらめっちゃレーシー。楽やなこれは。楽やね。これは楽。これは楽。けどね、その分幅広いですやん。ハンドル曲がる時とかその分こういくからね。だからこれが、高さはあんまなくてワイドでゆったりな感じが、こういう感じっていうね。ちょっとクラシカルな感じになるけど。楽すぎるな。楽すぎる。ちょっとじゃあ次もう一回。
やっぱね何回も変えて、ねまあいろんなんやらな分からへん。握らんとわからないですね。そうやね。置いて見てるのと実際またがってまた違うしね。さあどうぞ。まあ今度はエイプやね。いきなり変わりますよね。いきなり変わる、いきなり変わる。これは若干フォークに対してこうちょっと上げてます。なのでデンと構えて乗るっていう感じ。実際このバイクで、ドラムブレーキくるからここにはレバーのクランプのみっていう。これも楽やね。楽で実際エープ、まあ、今肩ぐらいですよね。置いとったらタコ見えるけど実際またがって、まあ、エイプでこうつけてもまたがったら楽なんよね。ライザーが4インチやから結構上がってますもんね。結構上がる。だからこれがショートのやつやったらこれがまあスカイハイぐらいのエイプになると思う。まあ楽さはありますよね。だからここの幅がねさっき言ったようにクランプできるのが決まってるから、詰めよう思ったらまだ詰めれるけどね。あとね1センチずつぐらい詰めれたらこの感覚がもうちょっと一番いいのか。グリップエンドがこう切れるから短くできるし、ただこのクランプする部分はいるっていうことで左はもうジョッキーやから何もなしでグリップのみ。これがちょっと倒してこのぐらいでフォークと同じ。なんか今なんか来た。これはなんか一番楽かも。楽そうや楽なんやろうけど、見た感じは結構攻めてる感じは。ほんまそう。バイクだけ見たらね。そうやね、一番なんかしっくりくる。くる。もうちょっと前よりかはこのぐらいが今がねほんまこのフォークのタッチできてるって感じ。ありだよね。これ詰めてこっち詰めてもいいし、ちょっとキュッとしても楽でなおかつなんかしっくりくる。しっくりなんかちょうどいいんですかねここ。楽さだけでも嫌ですやん。うんやっぱかっこよさも欲しいし、またがってこのしっくりくる。いやさっきの低いやつのこれやったらもうちょっとボテってしてもめっちゃ太ってる人だったら似合うかもしれないけど、まあ、このチョッパーのバイクでってなったら、まあ、このぐらいあって全然いい。まあ、これで、まあ、タッチはこのぐらい全然僕はもういいと思う。これちょっとナローにしてこっち詰めて、でこっち切ってありでしょ。今もう一回普通に楽にしてで肘が余るぐらいでしょ。ちょっと余る、そのぐらいがちょうどいいんで、でこう当然切っていったら伸びていくし、これはいいですね。なんかピッときたね。ええんちゃう。まあその辺はライザーがあるからまあこういうもんなんとでもなるし、こんな感じでこのハンドルベースでちょっと加工していきましょうか。そうですね。はい。ハーレーが初。ハーレーはハーレー初です。アメリカの初。アメリカ、また違うしね。普通に乗っててこんなハンドル乗るっていう日本車はなかなかないわけだし、これでじゃあこのベースでちょっと CC バーとかね決めていきましょうか。あ、俺一回また分かります。そうですね。はい。どんな感じか分かる。身長もほぼ一緒ぐらいですよね。73。ちょっと僕が高いぐらい。お前ね、またがると結構ワイドな感じがそうやね。あるもんね。ああ、なるほどね。ああ、こうしたね。こうしたらなりますけどね。
腕の長さが違うからまあ多少体はそれは違うからあれこれ今前もぐらいもう今ちょっと前倒れぐらい、ちょっとぐうん、らいまあいいっす全然いいですね楽でもあるしバイクを操ってる感じがありますよ。乗らされてる感じって言ったらちょっとねかっこ悪いからこいつを操るっていう感じがあるし、チョッパー感が出ますよ、これ長いね。そうですね、うん、CC バー、フェンダーは、CC バー決まってからカットするんで、この横から見てもらった時に全体の高さ見て、この位置から CC バー出すんでどのぐらいがいいかなっていう、これ今結構高め、高いですね、基準として言うなら、こういうハンドルの位置を基準にどこにするかっていうね、ハンドルの高さを基準にしたらねいいと思うから、だいたいハンドルの高さはこのぐらいになるだろうから、これを基準に上げていくか下げるかっていう、こういう感じで見てもらったら、これちょっと低めっていうか、普通ぐらい、これがフェンダーから30ぐらいとして倍の60、例えばめっちゃショット50、これもだから垂直にするかちょい倒しか、こうはないからね。だいたい50ぐらい。的にはそうですね、50。一回短くしようか。はい。20、ほんまわずか。テールランプとナンバープレートがギリ。CC バーの形はね、ちょっとまだ、その後で一回高さぐらいはどのくらいにしようかな。これが CC バーからちょっと出す。結局悪ないですよ、全然それもいいんやけど。それぐらいもいいですね。ってなると、もうちょい高く。もうちょい高い。これで400ぐらい。そうですね、それぐらい理想ぐらいですね。一回高くしようか。はい。悪ないんやろうけど、やんちゃ感を出したいか出したくないかとかね。荷物積んだりするにはそれはあった方がいいけど、これがだいたいフェンダーから400ぐらい、300ぐらい。距離アンプ400か500ぐらいがいいですね。ほんま。はい。理想ぐらい。ナンバープレート、テールランプで上に空間ができて、悪ないですよね。そうね、このぐらいはね。フェンダーから300だったら低いちょっと、ね、ちょっと低い感じがしますね。フェンダーから500。けど500でも全然いけますね。いける。はい。450。そうやね、400から500の間ぐらいが一番。後ろから見てください。後ろから見たらこんな感じ。けどちょうどいいんですかね。形はね、まだあれやけど、高さ的にはそうですね、なんかいい感じですね。わかる。いいよね。なんか王道っすか。いや王道がええんですよ。それ崩しちゃうとまたほんま多分ね、やんちゃ感も出てくるし、どっちがいいですか。王道でいい。めっちゃまとめようと思ったらやっぱ短くしたりもやっぱあるし、でも450だったらもう CC バーの機能もそうやし、置いとってもちょっと悪っぽくも見えるし、このぐらい。それぐらいで。これをちょい斜めぐらい。そうですね。結構だね。だからこれよりかはちょっと低いぐらい。そうですね、ちょっと低いぐらい。450、ここ。ちょい低いぐらいですよね。ちょい低いぐらいですね。
いいバランスしちゃいますよ。いいんですね。いいんです。いいんですね。どうします？丸にするか角にするかとか。ちょっとだけなんかインパクトあった方が。なら角、六角。そうですね。なんかもうお任せしますって。わかりました。で一回だから CC バーできて、でまあハンドル詰めて加工して、で CC バーここどこでカットしようかっていうふうにやっていきましょうか。はい。で CC バーにナンバープレートをテールセットして、それで多分一回まだがってもらいます？ CC バーだったら背中どの辺に来るかっていう。ここに CC バーあります。だいたい450ってこんな感じ。ちょうどいい。ちょうどいい。ちょうどいいですね。背中でもうこの辺ですよ。あこの辺りこの辺り。いやいいよ。邪魔にもならへん。ならへんならへん。いい感じいい感じ。まあそうしましょう。これで次に進みますね。CC バーとかじゃあハンドル詰めたらまた次ってことで、はい、お願いします。ありがとうございます。Somebody loves, who is it profit after all?